皆さんこんにちは。新潟速化塾塾長の酒井です。本日はこの番組をご視聴いただきましてどうもありがとうございます。今日はですね、新潟速化塾いよいよ第1期生の生徒募集を始めましたので、第1期生生徒募集のご案内をさせていただきます。実際にはですね9月の6日からスタートをさせていただきました。で、講義の、開講日ですね、開講日は、オンライン上で12月の27火曜日からスタートさせていただきます。クリスマスですね、楽しんでいただいて後からスタートさせていただいて、お正月ゆっくりね勉強していただきましょうと、そういうことで、12月27日の火曜日スタートということにさせていただきました。でこの塾の、受講料の方は、36万8000円となっております。ただしで、10月末ですね、10月の末日までにお申し込みと振り込みをしていただいたことに関しましては、早期申し込みということで、通常価格36万8000円のものを20万ジャストでお申し込みいただけます。で、早期申し込みの場合ですね、お値段的にも16万8000円の割引になりますので、とってもお得なんですけれども、実はですね早期申し込みをしていただいて、この塾をしっかり最後まで学んでものにしていただいた方、しっかりね一人で稼ぐ力をつけていただいた方には、特典としてですね、あなたの電子書籍を Amazon で出版できる権利を無料でお付けいたします。もう一度言います。これすごく大きなメリットだと思うんですよ。あなたの電子書籍を Amazon で出版できる権利を、これ通常30万円相当のものなんですけども、これを無料でお付けいたします。これすごく大きなメリットだと思いますので、まず塾の方でですね、インターネットの基礎力をつけていただいて、一人で稼ぐ力をしっかりとつけていただきます。でそれができた方には Amazon の電子書籍を出版する権利を無料で進呈いたします。ぜひこれね役立てていただきたいと思います。で下の方にねメールアドレスありますけれども、そちらの方から、一旦面談の申し込み、近郊の方は、面談、ご遠方の方は、スカイプとか電話等で、1人30分の予定にしておりますけれども、1人30分面談をさせていただきまして、内容等につきましてお話をさせていただいて、その後のお申し込みということにさせていただきたいと思います。でお客様によってはですね大変申し訳ないんですが、私の方からお断りをさせていただく場合もございます。やっぱりですね塾に入っていただいた方には、最終的にインターネットの基礎力をちゃんとつけていただいて、一人で稼げるようになっていただきたいんですね。ですので、例えばなんですけれども、パソコン全く触ったことがなくって、電源の入れ方もわからないんですけども、これからパソコンを買って始めますっていうような方は、ちょっと今回はお断りをさせていただきたいと思いますので、その辺のチェックも兼ねて一旦面談をさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは下の方のねメールの方から、一旦皆様からご連絡をいただきたいと思いますので、ご興味のある方ぜひご連絡いただきたいと思いますので、お待ちしております。どうぞよろしくお願いいたします。本日はご視聴いただきましてどうもありがとうございました。それでは塾の方でお会いしましょう。ありがとうございます。